デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。この動画では、HP15sfq5083ns モデルのバッテリーを交換する手順を説明します。まず、必要な工具を準備しましょう。ドライバーセット、プラスチック製のスパッチャー、静電気防止リストバンドが必要です。最初に、ノートパソコンの電源を切り、アダプターを外します。次に、裏面のネジを外すために、プラスドライバーを使用します。ネジを外したら、スパッチャーを使って裏蓋を慎重に外します。ここでは、内部の部品に触れないように注意してください。内部を清掃することも重要です。ホコリやゴミが溜まっている場合は、エアダスターを使って掃除しましょう。これによって、ノートパソコンの性能が向上します。バッテリーにアクセスしたら、コネクターを外します。これには、コネクターを慎重に引き抜く必要があります。新しいバッテリーを用意したら、同じようにコネクターを接続します。バッテリーをしっかりと固定するために、ネジを使って留めます。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。修理の必要がある場合は、義務のない専門診断も行っています。最後に、裏蓋を元に戻し、ネジを締めます。すべてのネジがしっかりと締まっていることを確認してください。電源を入れ、新しいバッテリーが正常に機能するか確認します。この手順を踏めば、HP15 のバッテリーが無事に交換できるでしょう。電話不要、移動不要で、簡単に作業ができます。修理前の見積もり提供も行っていますので、ぜひご利用ください。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。